はい、レディエンスメディカルの小林と申します。当社ではですね、型落ちの未開封のエアコン、あと新品のエアコンの買い取りをしております。お取引をしていただけるという方いらっしゃいましたら、ぜひこの動画の真下の説明欄に記載の LINE、お電話、メールでご連絡をいただきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。